悪事とは他人から自由を奪うことだ。だから悪党は他人を必要とする。そして悪党は他人を騙すために自分が悪党であることを隠そうとする。そして悪党は時間とともに自分が悪党であることを隠すことに磨きをかける。それは何年も何十年も続く。普通の人間には悪党の悪党じゃないふりを理解できない。普通の人間には悪党の悪党じゃないふりを見抜けない。悪党がどこにどれだけいるのか誰にもわからない。もしかしたら自分の中にだって悪党じゃないふりをする悪党がいるかもしれない。悪党じゃないふりをする悪党は強い組織の中に入り込んでいることもある。そして悪事という土俵の上では普通の人間は悪党にかなわない。仕事の実力などなくても悪党は悪事の力で組織の中で権力を握ることができる。それが政治の中で起こることもある。経済の中で起こることもある。それが起こればその国の政治、経済は衰退する。もし悪党が組織を支配するとする。悪党が支配する組織は弱い。悪党は自分は苦しまず、苦しみを他人に押し付ける。自分で仕事をせず、自分が苦しまない悪党は、仕事の限界がわからない。悪党に支配された人間が限界を超えれば、それは努力ではなく、無理という無駄になる。限界を知らない人間が指図する組織は、無駄が多い。悪党は、自分が支配する人間の限界なんて、お構いなしだ。そして無駄の多い組織は弱体化する。弱体化した組織は強い組織に負けて、衰退していくしかないわけだ。そして、悪党に支配された人間は、辛い思いをしなくちゃならない。しかし皆で力を合わせる組織は強い。皆が努力の意味を知っている組織は、強い。皆が自分たちの限界を知っていて、無理や無駄のない組織は強い。しかし悪党はどこにでもいる。強い組織にも悪党は紛れ込む。そしてそこに悪事という土俵を作る。悪事という土俵の上では、誰も悪党にはかなわない。
悪事という土俵ができてしまったら、強い組織はそこで終わる。悪党がその組織で権力を握り、その組織は衰退を始める。国も同じだ。かつては強い国力を持った国でも、悪党が政治権力を握れば、その国は衰退する。どんな世の中であろうと、たとえ民主国家であろうと、他人の自由を奪おうとする人間、つまり悪党は常にいて、いなくなることがない。民主国家であっても、自由を奪われないために戦わなければ、あるいは自分たちが戦わなければならないことに気がつけなければ、庶民は自由を悪党に奪われる。そうなれば、形だけは民主国家でも、中身は全体主義と変わりがなくなる。そして悪党に支配されれば、民主主義は破壊される。そして自由を失えば、国は衰退する。そしてその衰退のつけは、国を衰退させた悪党ではなく、国を衰退させられた庶民が支払わされる。しかし民主国家では、庶民が自分たちの自由を奪われないために、戦うことが許されている。庶民は、自分たちの自由を奪おうとする悪党と、戦う権利がある。その権利をどうするか。それはその国の国民次第だ。霊感商法をやるカルト集団と、つながりのあるあの総理大臣は、今から11年前、2012年に、日本の政治権力を握ると、突然言い出した。今の日本はデフレーションに陥っている。デフレーション対策が必要だ。1985年に起こった日本のバブル経済は、1990年には完全に崩壊し、その20年後の2010年を過ぎても、日本経済はその後遺症から立ち直っていなかった。そして2012年にあの総理大臣がデフレーションと言い出すまでは、日本の不景気の原因は、20年前のバブル経済崩壊の後遺症ということになっていた。デフレーションとは、日用品やサービスの値段、物価が全体的に下がる現象のことを言う。つまり、物やサービスに対して貨幣の価値が上がりすぎるわけだ。そして、需要に対して供給過剰になる。だから物が売れず、
不景気になるというわけだ。企業の業績は悪化し、従業員の給与が減ったり、リストラによる失業者が増える。物価が下落すると、企業の収益が減少するため、倒産やリストラなどが起こる。すると消費者は消費を控えるようになる。さらに企業が物の価格を下げていく。このような物価の下落が不況を招き、さらに物価が下落するという悪循環を、デフレスパイラルという。確かに、デフレーションと言われると、否定はできない。当時の日本の不景気の状況は、デフレーションに似ていた。でも実は、本当にデフレーションだったのかどうかは、疑わしい。デフレーションというのは、あくまでも仮説だ。そして、当時の状況を考えると、デフレーションではない。別の仮説も成り立つ。あの総理大臣と、当時の日本銀行総裁は、2012年から2020年まで8年間もの間、ずっとデフレーション脱却を言い続けたが、結局、何の成果も出せなかった。そして、その提灯持ちをしていた御用経済学者たちは、あの総理大臣と当時の政治権力を後ろで支えている。日本の既得権益の力で、大層立派な地位を与えられた。そして、日本の庶民は、この大層立派な地位を与えられた提灯持ちたちの言い分を、8年間も信じてしまった。そしてデフレーション対策は、10年を経過した今も続いているのに、何の成果も出ていない。この10年、日本政府は、デフレーション対策の成果をアピールし続けた。総理大臣は、デフレーション対策の成果として、まず労働者の賃金の上昇を言い出した。総理大臣は、自ら各大手企業の重役たちに、賃金引き上げを掛け合って、それをテレビ報道でアピールしたりもした。そして、確かに、日本の労働者の中の労働組合員の賃金が上がった。しかし、日本で労働組合に所属している労働者は、大手企業の労働者だけ。日本の労働者全体のわずか 15% しかいない。
そしてその事実は、マスメディアの報道では隠された。デフレーション対策の成果として、女性の社会進出の拡大もアピールされた。これまでの日本では、能力のある女性が社会に評価されないという批判が常にあった。そして総理大臣は言った。日本ではもっと女性の労働者としての能力が評価されるべきだ。そして女性は労働者として社会進出するべきだ。そう言った。そしてその後、能力を評価されて地位を勝ち取った女性たちが毎日のようにマスメディアに登場して紹介されるようになった。そして働く女性たちの数が急速に増えていった。だが実はマスメディアに出てくる能力を評価された女性たちと働く女性たちの数が急速に増えていったこととの間には関係がない。急速に増えていった働く女性たちのほとんどは能力などまるで評価されない非正規雇用の低賃金労働者だった。当時の日本では格差社会が急速に広がって低賃金労働者がどんどん増えていた。結婚しても夫だけの収入ではとても家庭を支えきれない。夫婦共稼ぎでなければやっていけない。そんな庶民が急速に増えていた。女性労働者の数が増えたのはその結果だ。この点も日本のマスメディアは隠していた。高等学校や大学卒業生の企業の新規採用の増加もアピールされた。そして完全失業率も低下していた。だが当時の日本の労働者の労働環境は急激に悪くなっていた。非正規雇用、低賃金労働者の急激な増加、ワーキングプア、そしてブラック企業。ブラック企業は労働者にサービス残業をさせる。サービス残業とは、残業手当を支払わずに残業をさせるということだ。もちろん表向きはそれを隠している。そしてそれが表に出ないように労働者に圧力をかける。もちろん労働基準法違反だが、サービス残業を常態化させれば、会社側は労働者に基本給だけを支払って、
労働者を24時間でも働かせることができる。つまり実際には、労働者は勤務時間外に長時間労働をしているのに、会社側は何もなかったことにできてしまうわけだ。つまり労働者に一種の奴隷労働をさせることで、会社が儲ける。そして、大手企業 15% の労働者しか所属していない日本の労働組合は全く助けてくれない。そして、それを取り締まらなければならないはずの厚生労働省、つまり日本政府も見て見ぬふりをする。もちろん多くの労働者が反発してブラック企業を辞めた。だが辞めた労働者には非正規雇用、低賃金労働者の立場が待っている。しかし日本政府としては、そのことによって再就職率が高くなる。そして、ブラック企業が大勢の退職者を見込んで、大勢の新卒を採用すれば、新卒の就職率は跳ね上がる。日本政府としては、データ上は、日本経済は景気がいいと言い張れるわけだ。そして日本のマスメディアは、当時の日本の労働者の最悪な労働環境の問題も一切報道しなかった。今の日本経済はデフレーション対策が始まった10年前よりもずっと悪くなっている。貧困層の激増、インフレと物価高、年金や扶養控除の減額などによるステルス増税。再生リスト4に続きます。